はじめまして。私はアロン・ジャンギルと申します。今、33歳です。出身はバングラデシュです。家族は5人です。両親と妻と息子と私です。趣味は料理をすることです。好きな食べ物は魚と野菜です。私の長所は仕事が大変でも諦めないで最後まで一生懸命頑張ることです。私の短所は人を簡単に信じてしまうことです。日本は世界の中で安全だから日本の給料高いだから日本の会社で働きたいですから日本へ行きたいです。どうぞよろしくお願いします。